ibisPaint バージョン通知大型アップデート情報。皆さんこんにちは。ibisPaint バージョン11がリリースされましたね。今回はめっちゃ要望の多かった機能が追加されたので最後まで見てね。それでは行ってみよう。ついにアニメーション機能が実装されたよ。新規キャンバス作成の下にアニメーション用のキャンバスが追加されました。好きなサイズを選んでアニメーションを作ってみよう。まずは1枚のイラストを描いて、1枚のイラストから動きを想像して描いていきます。まずは1枚目描けた。プラスでコマを追加します。このままだと過去の線が見えなくてアニメーションが作りづらいので、3点ボタンの設定からオニオンスキンを変更しましょう。過去の線が見えた。過去の線をもとに動きを描いていきます。動いた。もっと描き込んでいきます。新機能のアニメーション機能で動かしちゃおう。キュピン。バージョン 11.00 からの新機能に背景透過機能が追加されました。透過したい画像を用意して、フィルター人工知能から背景透過を選択します。切り取りたい対象物をタップ。はみ出した範囲はここをマイナスに切り替えて背景をタップすることで透過できます。マスクの表示はこのボタンでオンオフが可能です。余分なところ発見。中央のスライダーでマスクの範囲を微調整できるよ。これで OK。 ぜひ試してみてね。バージョン11からのアイビスペイントに素材検索機能が追加されたよ。素材ツールを開いて、ここ履歴の隣に検索マークが追加されたよ。検索マークをタップ。使いたい素材のキーワードを入力。出てきた。欲しい素材もあっという間に見つけられる。すべてを選択した状態で検索すると、すべての素材から検索。お気に入り、履歴を選択した状態で検索すると、それぞれに登録されている素材の中から検索されるよ。使ってみてね。バージョン11からのアイビスペイントにブラシ検索機能が追加されたよ。ブラシウィンドウを開いて、ここオンラインの隣に検索マークが追加されたよ。検索マークをタップ。使いたいブラシのキーワードを入力。出てきた。ブラシをタップすると、そのブラシがある場所まで移動するよ。ブラシを探すのが苦手な人も、これからは検索機能にお任せ。使ってみてね。バージョン 11.00 からの新機能にレトロゲームフィルターが追加されました。フィルターのアートからレトロゲームを選択。スライダーでドットサイズ等を調整できます。元画像と比較するとこんな感じ。右下のリアルをオンにすると元の画像に近い状態で加工できます。写真やイラスト、懐かしのレトロゲームのような雰囲気に簡単に加工できちゃう。ぜひ試してみてね。回転ぼかしで躍動感。もっと躍動感が欲しい。そんな時は新しく追加された回転ぼかしを使おう。フィルターを開いて、ぼかしから回転ぼかしを選択します。スライダーで調整したら、すごい躍動感。躍動感を与えたい時は回転ぼかしを使おう。バージョン 11.00 からの新機能にフィルター履歴機能が追加されました。フィルターのここ加工で使用したフィルターが履歴として保存されるようになったので、もう一度同じフィルターを使いたい時に探しやすくなったよ。このフィルター履歴は調整レイヤー側にも用意されていて、新規で調整レイヤーを作成した時に履歴を使用することができます。
出来は20件まで記録可能。満足いくまでフィルターで加工を楽しんじゃおう。バージョン11で追加された機能は以上です。いかがでしたか？アニメーション機能が追加されて創作の幅が広がりますね。アイビスペイントはこれからも進化し続けますので応援よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。